ほんの少しの成長だけど嬉しいです。もっともっと愛してくれますか、マスター。モフモフの私です。これすごくかわいい。ザッパーって海から出て街を歩きたくなります。え、怪獣みたいですか。はい、私はあなただけの怪獣なのです。ガオー、食べちゃうぞー。成長するのは嬉しいです。だって大きければすぐにあなたを見つけられるから。だからもっともっと愛をください、マスター。これは古い大地母神の姿でしょうか。ティアマト、命の母。順番が逆です。私がなりたいのはお嫁さん。でもこんなに愛してもらえたのは初めてです。私もっともっと強くなってマスターの期待に応えますから。だって私を育てるってそういうことですよね。疑似量子による霊気変換完了。やっと元の私に戻れました。ようやくお腹いっぱい食べられます。あれ、どこに行ったんですか、マスター。そんな小さな星でかくれんぼですか。意地悪をしても無駄です。どこにいてもすぐに見つけちゃうんだから、はあ、いつまでもずっと私を愛してくれます。